試合がそんな平日のど真ん中ならなぜ勇気を取った。勇気を取ったのではなく昼より反響したのだ。観客どもが観客どもがなぜあいつと写真を撮りたいのかがわからない。お前理由を知ってるか。知らない。中の人知らない人だ。素人誰がデブなりにコスプレしたからだろう。物販をお前はなぜ買わないんだ。え、どこで T シャツ買ったらもっと気分が入り込んだのに。お前ほどの中年がなぜこんな揚げ物に耐えることができるんだ。なぜ胸焼けしない。駅キャビを飲めば言わない。ウコンのマント二日酔いだ。我々もおじさんになったけど老け込んでいるわけではない。持ちたいし、また彼女を作りたい。次回、学生気分のブログ物語、武藤敬司引退丸5、武藤敬司引退記念グッズと溢れるプロレスLOVE。嘘をつけ、若作りをするな。いや、幅広くモテたい。この金消しが辛いではない。女の子たちとも飲みたい。それからコンパもしたい。試合が痛いだけだ。俺は違う。おじさんが痛いじゃないか。俺はな、 G1 で邁進して坊主になる前の年に NWO ジャパンを引いて以来、このレスラーのな、武藤に命を捧げてるんだ。しかし、あなたはグッズ買ってないよ。